さて、ゆかちゃんがついてきてくれました。はいはい、まあ、ついてきてくれたとか、まあ、俺が、うん、入れたんだわ。確か、うん、質問の部屋らへんか。うん、どうしよっかな。じゃあマップ埋めつつ、質問の部屋ってどこだっけ、これだっけ。いや、マップ埋めつつ、じゃあやっていこうと思いますんで。あったぞ、あれだろ、これだ。なんですと石ころだ。電気と光か。こいつ光だけか。闇も多分、斬撃とかどうなんだろうな。まあ行きますか。かぶってねえな、残念ながら。どうしよっかな。ほんじゃあ斬撃試してみる。ジオンが、うん、ハマか。いいね、ハマってくれればいいけど。うん、よし、おいしい。うん、いやー、真田さんかっけえな。うん、行ってくれ。オッケーオッケー、いいよ。行ったかな、これで。うん、あ、3のキャラが多いかな。まあでもまあしょうがねえか。4のキャラ次多めで、まあレベルでやってっかな俺は。うん、ナタ大使だ。あ、結構上がった。21か、増えたね。うん、これでしょ、青い。うん、確かに。報告行きますか、じゃあ。ほんで、じゃあ報告行って、マップが今 78% なんで、ここ埋めたら、なんだっけ、ああ、合コン喫茶じゃなくて、あの、なんだっけ、あの、名前が出てこない。最初の、あ、あなたか。あなたんとこ行って、うん。ちょ、売るか、とりあえず。わ、やべえ、今気づいた。すいません、音入ってなかったっすね。すいませんでした。やっちまった、くそ。これ、つなぎっぱなしにしとけばいいんですけどね。ちょっとあの、パソコンの関係で、ああ、でもあれか。パソコンの方のケーブルを抜いちゃえばいいのか。3DS は抜かないようにしとこう。すいません、以後気をつけます。なんてこった。全部売るぞ。はい。では。うん。あ、トゥーハンド。突っ張りシューズ。おお、あ、ちえちゃんかな。でも見てみよっか。不動正宗。うん、あー10、え、いくつ ?16 か、結構上がるな。今つけてんのがこれか。ん、これかな。これいくか、いいよね、使って。うん、はい、ズンペイとあれが鳴上くんだ。 72? 鳴上くん過ぎた。うん、16か、1本買っとくか。
これは運ないでおきましょう。あとアイリス、アイちゃんか。あ、メデューサ。え、23も上がんの？これ、あ、そっか、まあ。あ、でもどうしよっかな。パーティーに入れるときに考えるか。うん、突っ張りシューズ。あんまりね、金をちょっと使いすぎるとね、っていうのが。うん、アクセサリー。火のなんとか、これか。うん。火炎属性によるダメージが下がると。オッケー。またの。ふぅ、あ、ザベスさんのとこ行きますか。見つかりましたね。いやー、なんかボスどうなんだろうな。2回目のボス。なんか絶対強そうなんだけど。ふい。見つかりました。お疲れ様でございました。うん。あー、どうしよっか。これだ。とはいえ、うん、おまじない、すげえ気になるんだが。うん、おう、楽しみに見もらって。いや、もしかしたら目の前にいるかもしれないぞ。こちらが報酬でございます。うん。ペルソナでどのキャラ好きですかってよく聞かれるんですけどね。難しいよね。うん。3は魅力的なキャラ多いかんね。ザベスも好きだし、ミツル様も好きだし、アイギスも好きだし、荒垣さんも好きだし、コロマルも好きだしね。うん、もちろん、キタロウも好きだし。うん。千尋とか超好きだかんな、俺。うん、やばい。うん。あと、じいちゃん、ばあちゃん。あ、もうダメだ。キリがないわ。千尋、かわいいよね。うん、大好きなんだけど。ギャー。せっかくなんで、パーティー変えますか？ちょっと。17になったし。うん。ほんで、持ってく武器、強化しよっかな。ふぅ。一応、ベルベットルーム行った方がいいのかな？今、持ちペルソナ？うん。ああ、コメントいただいたんですけど、モチペルソナやっぱ12みたいですね。うん。あれ？あれ？ 5、6、7、8、9、10。 あれ？ 14 体ぐらいいない？今。ああ、14か。あれ？ 14 だったっけ？マックス12じゃなかったっけ？まあいいや。うん。あとですね、オートマップ、オートマッピングだったっけ？なんか、壁際を歩くと、勝手に地図をマッピングしてくれるらしくて、それを教えてくれた方もありがとうございます。すげえ役立つ。めんどくさくね。うん。さてと、じゃあ、どうすかね。ベルベットルーム行くか。14がマックスなのかな？うん。あら。うん。ちょうどいいところに来たわね。いいお知らせがあるのよ。おう、フルボイス。この不安定な狭間の地はペルソナを扱う秘技の実験に最適。古の秘技をアレンジして新たな秘技を生み出してみたわ。あ、スキルカード秘技違うか。ペルソナを犠牲としペルソナの成長を促す秘技、生贄スプレッドよ。おお、女神転生スタイルじゃないか。当然、生贄となったペルソナは失われてしまうのだけれど、いいわよね。うっす。メガテン3でお世話になりました。そうそう。あるペルソナを生贄にすると、力の一部が残されるようよ。お気土産、みたいにね。ひそれはどうやら、装備品へと形を変える素材として使えるようなの。テオのところへ持っていくといいわ。これあれだよね、3とかそんなんあったよね、聖杯ルシファーとか。うん。この新しい秘技、早く私に試させてちょうだい。ほう。
小原さやかさんの思い出したんだけど、ようこそベルベットルーム。今アリアの映画やってんだよな。忙しくて行けねえわ。超生きてアリアとか前哨だな。まずうん、今日ナユシが遊びに来たんですけどね、白箱を進めといた。神アニメだたらあったな。エリゴールもあれか、拾い直しか。これやめとこう。うん、ダメだこれ。オッケー。そうだね、なんか生贄合体はさ、あれだよね、やっぱこいつなんかあれ作りたいんだけど、なんかこいつで何か作りたいんだけど、なんかめぼしいペルソナがいないぞって時にいいやつ。ショボコはまだ残しておきたいな。うん、デスカウンター俺好きなんだよな。一本だったな。うん、どういうことこれ。ぬえ、うん、生贄を選んでくれ。1枚目、2枚目、生贄2体で成長させるってことか。ああ、そういう感じなのか。あ、経験値が上がってみたいな。ちょっと待って、じゃあこれでなんか作ってレギオンができる。やってよザベスさん、レギオンができるよ。野槌か、野槌ね。鬼だ、かっけえ鬼マジで。野槌はマジでね、まあ、まだ先の話ですけどね、メガテン3で使うことになると思う。うん、アークエンジェル、セタンタ、ナタ大使。アークエンジェルって使ってたっけ今。あ、これあれか。え、結構強い。そうだし、こいつ息吹持ってんだ。あ、でもこいつに息吹継承させればいい。いや、どうなんだろう。これ美味しいんだよな、ぶっちゃけ。あー、いいかな、まだ。うん、影屋は絶対ダメ。うん、レギオンどうすか。レギオンはセタンとエリゴール、アルプ使ってないやつだ。うん、この辺で行こう。タルカジャ、うん、ダイブ、これだと何なんだろうな。まあ、とりあえず見てみるか。うん、中確率で毒攻撃効果を与える。ああ、なるほど。アサルトダイブかな、とりあえず。これなんだ？ん？肝砕き？いや、これもマジでわからん。敵一体に海属性の中ダメで3ターンの間、ん？属性、ああ、なるほど、そういう系か。うん。これ、か、まあ、どうしよっかな。デビルタッチ、これでいっか。とりあえずレギオン作る。ザベスのお気に入り。久しぶりだと見たくなるな。うん、神々しい。くるりん、鋭い回れ右。いや、回れ左だった。お、お前出た、お前。これ、ウィロー・ウィスプとかいないのかな。ウィロー・ウィスプでいいんだっけ。うん。とりあえず、こいつを一体作る。ほんで、生贄。なんか、使えそうで、使わんぞ、みたいな。こいつとこいつを使って、どうしよっか。なんか、パワーアップさせたいやつ。うん。まだ少ないやつとかがいいのかな。ヒーホーくん？パワー強えな。
いいな、パワー。ヒーホー君をちょっと。うん。えい。このペルソナでよろしいですか？はい。やってみよう。うん。経験値をいただけると。ああ、なるほどね。こうやって枠がちょっと足りなくなってきたら、使ってないやつをっていう感じで使えるのかな。いいな、これな。うん。それではまた。よくできてますね。さてと、じゃあ、どうしよっかな。じゃあ地図、まあ言った通り地図埋めてから、あの次の、あれだ。ミッションを、ミッションだったっけ？うん。まあ、やりたいと思います。依頼か。うん。まあ、どっちでもいいか。うん。これな。十徳バッジか。ちょっと気になる。じゃあ、一旦切りますか。はい。お疲れ様です。すみませんでした。音入ってなくて、ほんとすみませんでした。あの、気をつけますんで。3連、あれが出た。手が出た。うん。ミツル様がクリ出して1体倒したんです。こういう時にやるか、即封じが強いのか。1、そっか、1か。基本的にやっぱクリとか出ないときついのかな。打撃安定だな。あ、僕に任せてください。まさか逃げられそうだな。外したか。たまえ。うん。お、あと1体。寝てるけど、まだまだ当たる。これちょっと追い込む。押されてる。いやでも意味ないかな。あ、まあいっか。意味ないっちゅうこともねえだろ。うん、アタックでいいか。ほら、そこ。む、おお、2体倒した。これまでの経験が生きているな。すげえ上がった。さらにスペックが上がったような。あ、イカも覚えた。できる。うん、これ売ると高いんでしたっけ。今86%か。ぼちぼち上がってきましたね。早く宝箱あげたいですね。どうなってんだこれ。左端か。左端全然行ってねえんだな。よし、じゃあ一旦カットします。全然近かったっすね。うん、カットするまでもなかったな。こっち行って、そこの壁なんか怪しいんだよね。うい、これだ。しゃ、宝箱を見つけました。頼ます。うっ、持ち物がいっぱい。なんていうことでしょう。もう一個捨てないと。ああ、もう誰か、くそー、これ一個捨てるか。捨てんのってどうやんだっけ。あれ、捨てんのってどうやんだマジで。ああ、捨てるスタートか。ちょっともったいない気はするけど。お、絶霊石でいいのかな。うん。氷結属性によるダメージを中確率で無効化する。ほう。ミツル様とか、ミツル様じゃねえや、俺とかにつけるといいのかな。でもこのラベンダーポプリカ、これが割と万能で、うん、結構。あとね、これを拾いました。うん、これいいね。魔風っぽいっすね。魔風は熱いね。よし、売りまくれ。うん、カクカクは治ったっぽいかな。やっぱあれだな、ちょっとソフト起動してたんで、それだったかな。切り忘れてた。ようこそ、いらっしゃいませ。よし。ドンケンになります。そうなんだよね。手倒したから。次あれ2000円とかなんだ。
4万に戻った。結構いろいろ買ったけど、預ける。違い者は以上持っとく。うん、とりあえずこの辺預けとくか。これいいべ。増えはしないかな。とりあえずはまたのお越しを。あ、ペルソナパンパンになっちゃったからなんか作るか。で、パーティー変えますか。18になった。ようこそ。うん、あ、そうそうそう、やっとかないとね。おお、パワー、ここまでかな。さてと、なんか作れっかな。 21% がそんなもんなんだな、まだ。うん、あ、戦だ。あ、またドール。絶対作る。絶対作る、またドールとか。やばい。やばすぎるでしょ。真空派。え、これ、血のアンダルシアとかないの？赤のカポーテとか。ないよね。あ、ヌエとカーシーでできる。レギオン。あー、なるほど。名だたいしかしエンジェル、まあ使ってないやつでちょっと作りたいですけどね。いや、ショボコはちょっとまだ、うん、もうショボかわいすぎるんだって。これでいいかな、じゃあ。うん、デスチェイサーとか、うん、ツイスラか。これは何、あー、炎か。メディア、とりあえずメディア確定。レンサー、あー、これか。真空波って風系だったっけ。うん、うん、疾風と小ダメ。疾風とじゃん、斬撃疾風か、これだな。うん、これはダメだ、かぶる。うん、脳天ツイスラ、どっちかだな。魔風でこっちが2回か。盲点だな。どうしよっかな、最後。クローズ D。タルカジャ。どうしよっかな。俺、タルカジャはこのゲームだとあんまり。うん。クローズ D でいいかな。うん。いや、またどれ、またどれ、かっけー。バヒューン、勝たせてやるぜ。なんかあれだな、メガテンとはキャラが違うな。うん、メガテンはね、ちょっとなんかあれなんで、なんか紳士的な感じなんで。そうでもないか。うん、またどれかっこよすぎる、マジで。戦か。戦何でできる？セタンタ。野づちまだ作ってねえか、そういえば。戦もかっこいいんだよ。これも三角にしか見えねえんだよ、サイレントヒルの。あー、ショボコ使うのか。野づち。うん。セタンタ。アルプ、またドール、またドール使っちゃうか。うん、ノーショボーか。うーん、まあなんだかんだよ、でも使ってねえっちゃ使ってねえんだよな。デスカウンター、そうだな、どうしよっかな。いや、まあ可愛いっていう理由でずっと残すとくっつうのもな。うん、いくか。うん、あ、デスカウンター、うん、連鎖かぶっちゃうな。うん、サミダレ、うん、どっちがいいかな。これだな、ラクーンだ。あー、ラクーンだか。ラクーンだ、いいな。
うん、ラクーンだとかね、ボスとかにね、すげえ強いからな。一応持たせとこう。いやもうメガテンを、このペルソナでよろしいですか？メガテンをやる前まではね、ラクンダとかのね、あれは全くなかったんですけどね。まあこのゲーペルソナとメガテンのね、ラクンダのあり方は違うけど、やっぱスクカジャだよね。うん、スクカジャスクンダが本当に強くて、あのゲーム芸人は今のところいいかな。うん、あんまり使わないあれだなやつは、ほんで4個空いたんで、このまんまでいきますか。でも生贄マジで便利だね。うん、それではまた。さて、じゃあですね、高校喫茶二次会が埋まったんで、次はあれっすね、あなたのボスのとこ行きますか。じゃあ一旦切ります。